皆さん、こんにちは。みきこです。私のポッドキャストを聞いてくれてありがとうございます。今日は日本で有名な作家、芥川龍之介の短編小説、雲の糸の朗読をしたいと思います。元の文章はとても難しいので、JLPT の N3 レベルぐらいの文章にしています。元の文章は説明欄にリンクを貼っておきますので、そちらから見てくださいね。それから N3 レベルにしたものはブログに載せておきますので、そちらもよかったら見てくださいね。まず、芥川龍之介を知らない人のために簡単に紹介しますね。芥川龍之介は日本の有名な作家です。1892年に生まれて、1927年に亡くなりました。短い人生でしたが、たくさんの素晴らしい小説を書きました。彼は短編小説という短いお話もたくさん残しました。今日はそんな短編小説の中の代表作でもある雲の糸を紹介しますね。雲の糸。芥川龍之介。ある日、お釈迦様は極楽の池を歩いていました。その池には白くて綺麗な蓮の花がたくさん咲いていて、金色の花の中心から良い香りがしていました。極楽は朝の時間だったようです。お釈迦様は池のそばに立って水の中を見ました。この池の下には地獄がありました。水は透明で地獄の様子がよく見えました。三途の川や針の山がはっきり見えました。その時、お釈迦様は地獄にいる一人の男を見つけました。この男の名前は神田田と言います。神田田は人を殺したり、家に火をつけたりした悪い人でした。でも、神田田は一度だけ良いことをしたことがありました。ある日、神田田が森の中を歩いていると、小さな雲が道を歩いていました。神田田はその雲を踏み殺そうとしましたが、いや、この小さい雲にも命がある。殺すのはかわいそうだ。と思い、雲を助けました。お釈迦様は地獄を見ながら、この神田田が雲を助けたことを思い出しました。そして、その良いことのお礼に、神田田を地獄から助けてあげようと考えました。ちょうど近くを見ると、蓮の葉の上に極楽の雲が美しい銀色の糸を作っていました。お釈迦様はその雲の糸をそっと手に取り、それを地獄に向けてまっすぐ下ろしました。地獄の底にある血の池で、神田田は他の罪人たちと一緒に血の中で浮いたり沈んだりしていました。地獄はどこを見ても真っ暗で、たまに見えるものといえば、針の山の針が光るくらいです。その光景はとても恐ろしく、神田田はとても不安でした。周りは
お墓の中のように静かで、聞こえるのは罪人たちの小さなため息だけです。地獄に落ちてくるような人たちは、様々な苦しみに疲れ果てていて、もう泣く力さえないのです。神田田も血の池で血を飲み込みながら死にかけたカエルのように弱々しくもがいていました。そんなある日、神田田が何気なく空を見上げると、真っ暗な空の中に遠く天井の方から銀色の雲の糸が一筋垂れてくるのが見えました。その糸はまるで誰かに見つからないように細く光りながらゆっくり降りてきていました。これを見た神田田は思わず手を叩いて喜びました。この糸にしっかり捕まって登れば地獄から出られるかもしれない。もしかしたら極楽に行けるかもしれない。そう思った神田田はすぐに雲の糸を両手で掴み、一生懸命上へ登り始めました。神田田はもともと大泥棒なので、こういうことは慣れていたのです。しかし、地獄と極楽の間はとても遠く、何万里も離れています。神田田は急いでもなかなか上まで行けません。しばらく登っていると疲れてしまい、もうそれ以上登れなくなりました。仕方なく糸の途中でぶら下がり、少し休むことにしました。そして下の方を遠くまで見下ろしました。一生懸命に登ったおかげで、神田田がさっきまでいた血の池は、もう暗い底の方に隠れて見えなくなりました。針の山も足の下にあります。この調子で登れば、地獄から抜け出すのも意外と簡単かもしれない、と神田田は思いました。彼は雲の糸をしっかり掴んで、やったやったと久しぶりに声を出して笑いました。ところが、ふと下の方を見てみると、たくさんの罪人たちがまるでアリの行列のように神田田の後を追いながら上に登ってくるのです。それを見た神田田は驚きと怖さでしばらく口を開けたまま、ただ目だけを動かしていました。この細い雲の糸が自分一人だけでも切れてしまいそうなのに、これだけたくさんの罪人の重さに耐えられるわけがありません。もし途中で糸が切れてしまったら、自分も地獄に落ちてしまいます。それだけは絶対に避けたいと思いました。でも罪人たちはどんどん増えていきます。血の池の底から暗闇の中を次々と這い上がってきて、雲の糸を登ってくるのです。このままでは糸が途中で切れてしまうのは時間の問題です。神田田は大きな声で叫びました。おい、罪人ども、この雲の糸は俺のものだ。お前たちは誰に許しをもらって登ってきたんだ。降りろ降りろ。その瞬間、雲の糸が突然、神田田がぶら下がっているところから、プツンと音を立てて切れてしまいました。神田田はあっという間に
くるくる回りながら、暗い底に向かって真っ逆さまに落ちていきました。後には極楽の雲の糸がキラキラと光りながら、月も星もない空の途中で短く垂れているだけでした。お釈迦様は極楽の蓮の池のほとりに立って、この出来事をずっと見ていました。そして神田田が血の池の底へ石のように沈んでしまったのを見て、悲しそうな顔をしました。それからまたゆっくりと歩き始めました。神田田が自分だけ地獄から抜け出そうとした。その冷たい心が原因で、もう一度地獄に落ちてしまったことが、お釈迦様には哀れに思えたのでしょう。でも、極楽の蓮の花たちは、そんなことを気にすることはありません。玉のように白い花が、お釈迦様の足の周りで静かに揺れています。花の真ん中からは、何とも言えない良い香りが絶えることなくあたりに広がっています。極楽の空はだんだん明るくなり、お昼が近くなってきたようです。はい、今日はここまでです。最後まで聞いてくれてありがとうございました。ほなまたね。